貴族たちの セピロス騎士団火花騎ボンボン爆弾弾けだ。よいしょ、ドッカン花火火力全開、全部ドカーン、ランラランタッタタ。クレ、また新しい宝物を見つけたよ。キラキラしてる。わー、地下にも宝箱が埋まってないかな。セピロス騎士団火花騎士クレイ参上。この後はなんだっけ。クレイ覚えられないよ。お誕生日おめでとう。誕生日は楽しいね。クレイより年上だから誕生日を過ごした回数はクレイより多いよね。うらやましいな。わあ、いい匂い。でもクレ、お腹いっぱいでもう食べられない。今日のご飯も美味しかった。クレ、とっても幸せだよ。ありがとう。おいしそうだけど食べるのがちょっと大変かも。クレを助けてくれる？
ね、クレイ変わった模様のトカゲを捕まえたんだ。見たことない模様だから見てみる？クレイと一緒にお魚をドカーンしに行く？バレたら一日反省室に閉じ込められるけど、お魚は美味しいからやりがいあるよ。場内爆破は反省室、怪我人いるところに陣団長あり、山火事は一巻の終わり。これはクレイの騎士団で生きるための心得だよ。今回の爆弾は防水だからへっちゃら。何かが爆発した。あ、雷か。風神様、クレイの爆弾を必要な場所に連れてって。おはよう、クレイを遊びに連れてって。冒険しようよ。お昼ご飯の時間だ。何食べようかな。テイワと観光ガイドでも見てみよう。こんばんは。クレイはもう子供じゃないってホフマンさんに言ってよ。クレイは夜も遊びに出かけたいの。遊びに連れてって。出かけるとき帰りたくないって言ったけど、暗くなると道がわからないよ。ねえ、帰るときクレイを送ってくれないかな。あう、爆弾で風車の羽をぐにゃぐにゃにしちゃった。ごめんなさい。クレイは手作業が得意なの。だから新しいのを作るから。え？児童の労働禁止？ふふん、英雄騎士、クレイは火花騎士としてセピロス騎士団の先輩なんだよ。だからね、だからクレイが起こしたトラブル内緒にしてくれないかな。騎士団の壁を壊しちゃダメだってクレイは知ってるの。壊せばすぐ反省室から出られるけど、もう明日の太陽は拝めないかもってガイアお兄ちゃんが言ってた。トカゲはどれも模様が違うよ。一部のトカゲの尻尾は乾燥させて粉にすると爆薬の材料に使えるの。これはアルベドお兄ちゃんが教えてくれたんだ。こんにちは。クレイのとこに遊びに来たの？クレイはモフモフしたものが好き。ドロコとかタンポポとか、あとレザーの髪の毛とか。はあ、いい人だね。悪い子のクレイとは真逆。今回の反省が終わったらまた遊びに連れてってね。モンドのスズキは美味しいよ。特にシードルコのスズキはね。デタラメじゃないよ。これはママも認めてるからね。モンドガニが嫌い。カニはみんな嫌い。クレイはお外で遊びたいの。テーブルの前でゆっくり殻を剥くのはクレイには向いてないよ。